タートダッシュがね、ここから切れるように。間違いない。ヒップホップラジオ、これ頑張っていきましょう。はい。ね。じゃあ、生放送ですので、メールを募集しましょう。はい。お花見シーズンでございます。ね。ああ、そうですか。今もう真っ盛りです。そしてね、お花見シーズンってこともあって、うん、大人気アドベンチャーゲーム、桜大戦シリーズの新作が13年ぶりに発売されることが発表になりました。よっ！ってことで、今日のメールテーマ、こちら。ラジオ桜大戦。これは上がりますよ。ね、曲なんせ曲がいいっす、ね。これ上がりますよ。だから今日はね、一体どこが最強のお花見スポットなのか、うん、それをまあ今夜ね、うん、このラジオで決めたいと思います。最強の花見スポットはどこやねん！ということでね、行きましょうよ。生の天然いや急だなちょっとあの2年目から聞き始めた人あの分かってほしいんですけどこんなんじゃねえんすよいや俺よく分かんねえしそうやいや俺らそのあれやちゃんと季節柄ちゃんと扱っていくやんかだから桜大戦ってことでラジオ桜大戦ですよどこの花見スポットが最強か今日決めるんですよみんなあると思うおのおのの俺はここ俺の地元最強いやいやこっちの花見スポットがってのあると思うんでみんなそれどんどんあの花見スポットにさ、うん、最強とかないんですよあの最強とかないんですよあのバチバチにあいつら戦ってないんですよいやいやいやなんかいいなここじゃないなぐらいのそのふわっとしたニュアンスでみんな花見スポット選んでるとあとラジオ桜大戦ってあよくわかんねえな一部で言ってあんまりピンとこなかったしなんかあのどういう急な話ですかこれよくわかんないですけどあの番組のテイストを変えていくんですか2年前いやいや去年つまんなかったのかな違う違う去年つまんなかったあの話でよくないの違う違うあのねなあれなの、うん、どう考えても今日はあのこれをやるしかないんですよそうなの ねだってあの帝国歌劇団ね歌って戦うわけですよ、うん、ヒップホップって何、うん、歌って戦うやん本当だ俺何してる、うん、MC バトル歌って戦ってるやん俺ダンジョンやん、うん、迷宮歌劇団やん、うん、だから迷宮歌劇団としてはラジオ桜大戦やらなあかんのよってことでリスナー歌劇団の皆さんちょっとダサくないですか今あの言葉のセンスがダサいおいダサいなでもね言ったこと間違ってなかったのはヒップホップを歌って戦うそうだってヒップホップはその権力に立ち向かってくるレベルミュージックですからそうですよその曲にして、うん、その喧嘩とかそのねいろんな人に届ける自分の意思表示とかために権力に立ち向かうために曲にして戦ったんだからそれがルーツになってるわけですからそうそうそう何も間違ってないそうですよただ迷宮回帰なんてのはダサかったですけどねそれだけそれはそれちょっと俺もやばいなと思ってということでということでリスナー歌劇団の皆さんここがダサいダサいいやいやいやダサいっていやお前今日ダサいだけヒップホップがダサいわけないよダサいだけヒップホップはかっこいいけどお前がダサいお前の言葉がダサい一番リスナーお前何で癖がついてんだよお前そんなんじゃお前渋谷お前渋谷一本急行ハッブルとかにもう住めねえぞいやいや余裕余裕落ちぶりで俺だけ別のタイプで住みすぎるよちょっともう一回曲くださいちょっともう一回曲ください今やばいはいこれですこれめっちゃかっこいい曲かっこいいやんやろ曲かっこいいやんお前かっこ悪いやんいや俺もかっこいいお前いやいやあれこのリスナー歌劇団だけやめてリスナー歌劇団の皆さんここが最強の花見スポットだっていうのを理由も添えて送ってください、まあ、いいよ地元の誇りをかけて戦いましょうよあ、ヒップホップは地元をレペゼン、はい、自分の地元をレペゼンする文化ですからレペゼン、ね、レペゼンですからレペゼン受付メールアドレスはクリーピーのシート夏の N を取って CA のアットマークオールナイトニッポンドットコム CA のアットマークオールナイトニッポンドットコム住所、氏名、年齢、お電話番号を忘れずに、はい、ということでクリーピーナッツのオールナイトニッポンゼロぜひ最後までお付き合いくださいはい2年目一発目何書きようかって迷ったんですけども、はい、去年ね1年目一発目の曲やっぱりライムムスターかけたんですよムスターねで2年目の一発目もムスターかけてくださいちょっと待ってあの俺ムスターハゲるんだわ俺一番一緒としてヒップホップなんて言えばムスターハゲるんだわこれ降りていくからお前ライムスター二度と聞くなよ一生お前桜大戦に聞いとけお前みんなライムスター聞くよ俺の大好きな皆さんそれでは聞いてくださいラジオネームロマンティックエネゴリー、うん、おい松永うるせえよラジオ桜大戦やるんだよリスナーはやんなきゃならねえんだよ松永おめえの全盛期はいつだ俺らは今なんだよもうこれスラムダンクの最終巻と同じこと言ってます桜木と同じこと言ってますそうなんすよこれ俺が間違ってったのかなまあそうやね、うん、やるんですよお前そうか全盛期にラジオ桜大戦やるもんそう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 、もう桜大戦も今やっとかないと今やっとかないとそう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 間違ってるの俺そう
で、ラジオ桜大戦今日やる。やる。俺もやる。やる。やります。やります。続いてラジオネーム、丸メルガミ。俺たち、お花見のために戦います。たとえそれが、命を懸ける戦いであっても、私たちは、一歩も引きません。それが、リスナー歌劇団なのです。いい、やめて。いい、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 あ、お前も歌うな。あれお前も歌うな。そうや、めっちゃ。え、これあれあの、リスナー、リスナー歌劇団。いや、あれしょ、歌のそうそうそう、セリフですか、あの曲中に入ってるセリフを、やっぱそのままサンプリングとか、やっぱそのリスナー歌劇団ですから。いいのよな。やるんです。ヒップホップラジオやんなくて、お前。そういう部分の、本質の部分のヒップホップやんな。マインドのヒップホップ。マインドのプロ、本当のヒップホップやんなよ。そのサンプリングお前とそのリスペクトありきのサンプリングすんなよ。あまりにヒップホップすぎるな、リスナーの。その、ヒップホップレベルが。側の部分じゃなくて本質の部分ね。素晴らしいね。丸めの神はその本質を、ヒップホップを本質で捉えたいいで、リスナーですね。やってますからね、本質は。いいですね、リスナー会議団ですね。ねえ。うん。じゃあね、ではここで。ここで、DJ 松永です。では、ちょっとメールを紹介していきましょうか。はいはい、はい。今日のテーマは、ラジオ桜大戦ということでね、日本一の最強お花見スポットをもう募集しております。どこやろな、最強。お来ました。でも今日これも決めるから。これ決めんの、うん、日本一第日本一。日本一の。日本一の強いでしょ、一番強い。もう強いでしょ、一番強い桜。バチバチ戦わせて勝ったやつ1位でしょ、うん、そう。それを決めますから。行、うん、きましょう。強いかどうか。はい、どんどん来てます、どんどん来てます。ラジオネームトルティーヤ。リスナー歌劇団、横浜支部です。僕の最強お花見スポットは、野毛山動物園です。ソメイヨシノを中心に、約250本の桜と動物を同時に楽しめます。マジで最強。うん、なるほど、これは強いですね、うん、これ強いですか、うん、動物園で動物園、動物も見れて桜も見れる、うん、ソメイヨシノやで、うん、なあ、堂本光一が一番最初に出したシングルやでエンドリケリー、エンドリケリーで、え、最強ってこういうことなんですか、だって動物、うん、それはライオンとかもおるから強いやろそこそこかよ別にその本部そこじゃねえだろいや、これでも両方見れるってのは強いですよ、動物も見れて、なるほど、ね、桜も見れる、250本の桜ってむちゃくちゃ多いです、いやいや、もう数でもすごいから250本、すごいね、これはすごいよ、うん、なるほどね、なかなか強い、横浜支部ですか、横浜ね、はいはい、あ、続いてラジオネーム、Take Me High、うん、最強のお花見スポットを決めるって聞いてちょっと笑っちゃったんだけど、こんばんは、目黒区在住です。目黒川って聞いたら他のお花見スポット正面漏らしちゃう感じかな。え、お花見のタッパ全長 3.8km、ソメイヨシノの数約800本超え。じゃあ、次の雑魚紹介してちょうだい。強っ、こいつ強いわ、強い強い強い、めちゃくちゃ強い、あ、これよくない、全部強い俺さっき250本多いなってリアクション取ってたのが今恥ずかしいもんね、800本超え、 3.8km、 3.8km ね、うわー、これ面白いですねこれは強い、盛り上がってきましたね、いや、これは強い、だって目黒自体でもう強いのに、ね、やっぱその目黒川って言ったら確かに有名やもんね、え、いや、これ素晴らしいですね、ネームバリューもあるタイプね、なるほどね、続いてラジオネームおもちまん、うん、北海道在住ですが失礼します。はいはい、うち桜の隣でジンギスカンやります。なんかすいません。あ、なるほどね。なるほど。いいよ。いいな。いいな。桜、お花見しながらジンギスカン、あのうまいジンギスカンをたらふく食えるってことでしょ。ねえ、なんか、この前北海道でさ、札幌で般若さんとうめえジンギスカン食ったばっかりだから、俺の中でジンギスカンの株ぐんぐん急上昇しないんですよ。あれむちゃくちゃうまかったよね。だからあの般若さんと行ったジンギスカンとか。でも、そのシチュエーションに、桜咲いてるわけでしょ。これは強いな。たとえ、強いです。たとえ一本やったとしても強いな。強いな。ああ、そのタイプな。組み合わせがいいです。組み合わせがいい。そうそう、どうやってここ、組み合わせでも勝負できるってことね。はいはい、はい。ラジオネーム、ヤンツケ。うん。企画潰したらごめんけど、北海道の花見が最強です。カニ持っていきます。これはちょっと、これちょっとどうなん、ずるじゃない、え、これどうなん、これはどうですか、ワイロカニ持っていきますやろ、まあまあ、まあ、でもそうか、え、ちょっと2連続で北海道強いんですよ、ちょっと北海道はやっぱそのジンギスカニでしょ、ジンギスカニは強いな、ねえ、その肉
からの魚介類でしょ。いやだ、両方押さえてるとか。やっぱりさ、北海道はさ、やっぱりあの自然も豊かじゃないですか、うんうんうん、なんかやっぱり桜も一味違いそうだなとか思っちゃいますけどね。その中でうまい、しかもそれにな、うまいカニ、うまいうまい飯つけてくるっていうな。やっぱりそのね、あの付け合わせ、その桜への付け合わせもさ、やっぱ本場。確かに確かに。なんですよね、何を当てに桜見るかっていう。そうです、ちょっと目黒も良かったんですけども、確かにその目黒何を当てに桜見るかっていうのを考えたところで北海道ちょっと強いです。ちょっと今北海道押してますね。北海道最強かな今のところ。今のところね、目黒はもしかしたらそのあれかも。そう、やっぱり数とでかさだけかもしれない。かもしれないね、今のところ。うんうんうん、続いてラジオネームエッグボード、うん、僕の地元豊橋市はちくわが名産です、うん、ちくわにチーズ入ったやつを魚に酒を飲み、桜を見る最強、天井をぶっ飛びあざした。ちょっとな、ジンギスとカニの後にその、いや、うまいで。うまいよ。チーズ入ってチカもうまいよね。ちょっと大人だよね。ちょっと渋すぎな。渋んすよね。ちょっと一周回りすぎかな。ちょっとあのね、魚介の加工品じゃないですか。そうだな。こっちはもうパキでその手前だからね。カニをね。そうなんですよ。豊橋市な。まあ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 、まあ、そう、名、でもさ、うん、結構その練り物とかさ、はいはいはい、舐めてたりするじゃないですか、うん、我々地方行ってさ、確かに九州とか行くじゃないですか。その練り物の本場に行くと、練り物予想以上でうまくてビビるってなる。わかるわかる、こんなうまかったんやみたいな。鹿児島だっけ、薩摩揚げかな。薩摩揚げめっちゃうまい。怖っ。確かに、あの正直あの料理のメイン級の天ぷらとか、そういうとんかつとか、いろいろおいしい、わかりやすい揚げ物をなうたれど、ちょっと薩摩揚げブンってきたんですよ。きたね。だから結構バカンできないところあるんですよね。確かに確かに。ちょっと皆さん、ちょっと現状北海道が強すぎます。うん、ちょっとやばいわ。ちょっと先に強すぎるの早くなかったですか。ちょっと北海道こういうやつガンガン来てほしいんですよね。頼むで。そう。ちょっとどんどん来てくれ。ある。うん。面白いわ、この。やろうやろう。サッカー大好き。